おるのか。おう、冒険してなくていいじゃねえか。暗い夜道はさらさらの雨に尻尾が役に立つのさ。季節外れじゃないか。ちょっと目にしみるよ。目中に刺さったってかはは。あ、そういえば、デッドオアライブっていう番組にやっていたな。こういう自然災害には、大通りを通るといいな。ああ、そういえばお前ミルクティーしか買ってねえじゃねえか。いいのかデザート作れなくて。別にあらかじめショートケーキは買っておいたから。なんだよ、私どうしたで。ちょっと指を映ったな。みんなの違うか。マッチの折りたたみはみんなの嫌われ者でもその時の
なんとかの日、マッチョのおじさんがいました。マッチョおじさんっていうのか。暗い夜道はさらさら、前の尻尾が役に立つのさ。いつも泣いてたお絵かきさんは今宵こそはと喜びました。とかしたいんだね。